はい、カニ座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は12月後半の全体運やお仕事のこと、人間関係を見てみたいと思います。はい、それからそろそろ2025年の運勢が気になる頃だと思うんですけれども、来年どのような流れなのか、全体的なことや各月のエネルギー解説をたっぷり載せたカペラノート PDF 版が現在販売になっています。これはカニ座さん向けに少し書き足していますので、内容ほとんどカペラノートと同じなんですけれども、プラス PDF っていうのはね、読み物に特化しようということで、カニ座さんの来年の運勢、仕事のことやお金のことや人間関係に関して付け足していますので、ご興味ある方はぜひ概要欄から詳細ご覧になってください。よろしくお願いします。では行きましょう。お願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。ワンドクイーンの逆、カップ3逆、ワンド10、忍者、ソードエース、ペンタクルス10逆、女帝逆、そして気をつけることや対策がワンド2の逆とワンドナイト逆、そしてオラクルは鳳凰の逆ですね。なるほど。はい、ちょっと星のことを先にお話しさせていただきますが、まず12月の前半は1日が新月になります。でこの新月自体がものすごくいて座で起こる新月で、何かが発展していくとか広がっていくとかね、遠くまで飛んでいくよみたいな、そんなエネルギーなので、このエネルギーをカニ座の皆さんは自分の日常生活や健康のこと、体のこと、あとは働き方とか、そういった日常に関したことですね、時間の使い方とかそういったことに関してすごく発展しやすいエネルギーとして活用することができます。でそれから11月の22日からね、すでに水星が逆行してるんですけれども、12月16日まで少し情報が混沌としやすかったりとか、スケジュール変更になったりとか、あといろんなことを考え直したりとかっていうのがあるので、おそらく今ね、ちょうどカニ座の皆さんはお仕事のこととか、自分のが担っている役割とか健康のこととか、日常生活で切っても切り離せない課題みたいなものに向き合っている方も多いかもしれないので、そういったことに関して何か発展的なねエネルギーとして使える時なんですけれども、少しその水星逆行してるってことで、ああかなこうかなみたいな感じで考えが行ったり来たりしやすいので、あまり焦って答えは出さなくていいかなって感じがします。ちょっとカードでもそんな感じが出ていますね。後で解説しますが、ですので12月16日までは少しスケジュールに余裕を持たせて、考えもね絶対こうでなくちゃっていうふうに思わずに、ちょっと中庸でいる方がいいかなって感じがします。そして12月7日からちょっと火星がね逆行し始めるんですけれども、この火星は前回の動画でも言ったと思いますが、11月の4日からね、来年の6月16日まで、実は火星というエネルギーがバイタリティとかねチャレンジしていくっていう力を、カニ座さんは自分の価値とか稼いでいくこととか、自分の感覚をもっと肥やしていくっていうところに使えるんですね。でなのですごくこれは大きなテーマとして、深いところからの、まるでですけど、深いところから井戸から水を汲み上げるかのように、自分の深い体の奥から信念っていうものが湧いてきたり、感覚っていうものが湧いてきたり、こうだって思える、自分を信じられるみたいなものが強くなるような時なんですけれども、ただ12月の7日から2月24日までっていうのは少し長いんですが、ちょっと逆行するんですね。なのでこれ別に後退してるわけではないんですけども、やっても自分ではそれが身についているような気がしないとか、自分が磨かれているような気がしないとか、探しているのに探し物が見つからないみたいな感覚になるかもしれないんですけど、決してそれはうまくいってないわけではなくて、遠回りしながらでもちゃんと目的地につながってるよっていうことを忘れないようにしてください。ですので、なんとなく目先のことでね、慌てて何とかしなくっちゃっていうふうに思わずに、いや今抱えてる課題っていうのは、もしかして来年前半かけて自分が作り上げていくものかもしれないと思って、ゆったりと構えて進んでいってくださいね。星で注意するのはそれぐらいですかね。もう一回12月はね31日に新月がありますが、
この前半はとにかく広がっていくっていうエネルギーを自分の日常生活、働き方、過ごし方っていうところに使えるって思っておいてくださいね。そしてカードで見た時にやっぱりもう最初に言われたのが、答えそんなに早く出さなくていいよって感じがしたんですね。これはもっとゆっくりと時間をかけなければ、正しい答えとか納得いく答えっていうのはなかなか出にくいよねみたいな、それぐらい大きな課題というかテーマに向き合っているのかなって感じがしました。で特に今出ているのはおそらくお仕事のことだったり、一番最初に言った自分が担っているこの役割に関してどのように自分が対処していくかということを考えているのかなと思います。方法とかね。いろんな立場の人がそう言えると思います。これは別に会社員としてお勤めしている方だけじゃなく、例えば主婦としてずっとやってこられた方も主婦としてというよりは違う立場になっていくのかなとか、もう違う風に自分はしていいんだなって分かってるけどなかなか足がそっちに向かないとかね、何かあるかもしれません。何か決してこれは悪いことじゃないんです。自分がこれまで誇りに思って、もしくは納得をしてやってきた業務や役割や責任っていうものがあるけれども、それを今すごく宇宙がもう盛り上げようとしてくれてるので、発展したりとかね。なのでこの時にそれ同じようにそのままやっていきたいですか、それとも変えていきますかって言った時に変わっていく流れがあるんですよね。それに対して少し今戸惑っていたり方法というものを考えてるんだろうなって感じがします。そして本当に目先の喜びだけではもう決断できませんみたいな感じがあって、これはねカップの3の逆なんですけれども、自分がこれで楽しいと思えたらいいっていうことではなく、やはり誰かと関わることによって得たい学びがあるとか、深いテーマで今向き合ってるなって感じがするんですね。これはでもそうだと思います。だって来年の後半からね、もう発展とか繁栄が患者さんに入ってくるわけですから、その前にできるだけ何かを削ぎ落とさなくちゃいけないっていう時なので、もうそんなこの目先のことだけで満足ではなく、大きな自分の人生の流れが変わろうとしているっていう中で、そんなにやったーみたいな飛び上がってより喜ぶようなこととか、もうはしゃぐようなことっていうのはあんまりないかもしれないです。今はどっちかっていうと整理したりとか削ぎ落としていくものなのでね、むしろもうこれ以上はこの分野のことに関しては無理するのやめようとか、逆に自分のこれ以上自分はもう無理できないなとか、そういったことを感じた上で何を取捨選択していくのかっていうのをご自身の中ですごく深く考えているって感じですね。いいですね。深く考えてください。納得いくまで考えるというよりも感じてみてください。今の空気感というか、自分の体の感覚や流れや起きてることっていうものを、でそうすることによってでもこうしていくっていうのはちゃんと出てくるんですよね。何して結果はすぐ出なかったとしても、深いエネルギーではその来年の後半以降新しい人生を進むための自分の感覚や価値っていうのをもう半年以上かけて肥やしていけるタイミングが来てるので、じゃあ別に3ヶ月ぐらいで路線変更してもいいし、今は今で納得してもいいからこれをしようみたいな形で自分で決めていけるというふうに出ています。とりあえずやってみようとか、そんな感じかもしれませんね。でその後非常に満足感があります。嬉しいなとか楽しいなとか満たされてるなとか、そうそうこういうのが好きだったんだとか、そういうのすごく感じるみたいです。なのでお仕事にしろ家庭生活にしろ何か自分の趣味にしろ、なんだかとても患者さんらしく入れるっていう感じがしますよ。たくさんの人がいて、家族なのか同僚なのか友達なのかいろんな人がいるし、自分やることも一つだけじゃなくていろんなことを携わるって幸せだなみたいな感じがします。幸せだなと患者さん自身が感じている。例えば人ってすごく忙しい時ってもう一人にしてほしいみたいになったりとかすると思うんですけど、この12月前半の患者さんって忙しいかもしれないけれど、その中で喜びを感じてるって感じがします。でその後もねまた女帝の逆ということで、非常に緩やかというか甘やかというか満たされてるなって感じがしますよ。若干ちょっといいのかな、こんなに楽しんでみたいな感じもあるかもしれません。楽しいです、とても。だからこそ、今回のこのカードから感じることっていうのはやっぱりあれですね、何か大きなテーマ、大きな人生のテーマが多分出てきていると思うんですけど、それに対して
将来的な結果を見越して判断することは今はできないんだっていう感じです。例えばの話ですけど、そもそもが全く畑違いのことだったりとか、全く自分が信じてきた信念が違うという、例えばね、者同士が一緒に協力していきましょうってなった時に、その2つの相反するものが完全に融合して一つになるわけではないので、その違いがあって当然なんですよね。違いがある中でどう折り合いつけてやっていくかっていうのは、今この時点では答えが出せないんですって感じがして、それはお互いをよく知っていかないと、その状況というのをよく知っていかないとわからないし、これは何か方法があるとかではなく、時間が過ぎて時が経った後に、ああこれがこの方法で良かったんだとか、これがうまくいってるってことなのねみたいな感じで感じるっていう感じがあるので、今は出せないんですよね、答えを。なのでカードもそんなに無理にね自分をプッシュしてプレッシャーを自分にかけて何かを推し進めていかなくちゃいけないことはないよっていうことと、あとご自身の中で何かを選ばなくちゃいけないと思ってるかもしれないけど、何かどちらかを捨てて何かを選ばなくちゃいけないと思ってるかもしれないけれど、そんなことないんだよってそもそもが今カニ座の皆さんが自分の今までのフィールドを超えようとしてるんだっていうメッセージなんですね。なので感覚的には、自分はもういっぱいいっぱいだし、この生き方やめるんだとか何かを手放さなきゃって思ってるかもしれないんですけど、決してそれをなくすわけじゃないんだよって感じで言われてます。そう感じます。あくまでも自分が前進していくための何かを超えようとしてるこの感覚の中に今いるよっていうことを言われてますね。だからいいとか悪いとかではなくね、そうなんだみたいな、これは素晴らしい展開ですねって感じがしますよ。ちょっとこれを踏まえた上でお仕事のこと見てみようかな。バックグラウンドがね大きく変わるって感じがするので、もうこの12月の後半ぐらいから始まってますけどね、12月そして来年の前半かけて何か自分のバックグラウンドが大きく変わりつつある。今までは当然だったことが変わりつつある。そしてその時に同じように何かをもらいたいっていうわけではなく、自分の中にその感覚がある、自分の中にそれを生み出す力があるってことを信頼して作っていって、何かが完成して新しいレールに乗るよっていう感じなんですよね。すごい抽象的で分かりにくかったらすいません。ちょっと仕事のこと見てみます。ワンドのナイトまた出ましたね。お月さん。ペンタクスのキングということで、私が感じたメッセージとしてはですね、蟹田さん頑張り屋さんが多いと思いますし、結構忙しくてもこなせるよっていう方も多いと思うので、なんとなくすごく自分はがむしゃらに何かに熱中したりとか、で進んでいくっていうものが欲しいって思うかもしれないんですけれども、そんなにせかせかしたりとか頑張ってそっちに進んでいかなくちゃとか、それに集中しなくちゃってしなくていいんだよって感じで言われてると思ったんです。ゆったり座って待ってもいいんだよみたいな感じがしたんですね。お月さんのカードも出てるので、ご自身の中ではまだ不透明なことが多いから決められないとか、ちょっと心配事もあるからはっきりとした答えは出せないんだとか、何か仕事に対してのあからさまな不満じゃないんですけど、でも何とかしなくちゃなみたいな思いがあり、何とかするためにはもう全力で取り組まなくちゃとか、むちゃくちゃ頑張らなくちゃいけないと思ってるかもしれないけど、いやいやもうちょっとゆったりと構えてくださいと。十分今の金田さんでできることたくさんありますから、推し進めなくてもいいんですよっていう感じがしましたよ。ここでワンドのナイト2枚出てるんですけど、2枚とも逆位置なんですよね。無理に走らなくていいよって感じがしました。そして人間関係見ています。人間関係、ソードのプリンセス、カップ2、ワンドの3ということで、人間関係いいですよ。非常に分かり合える人と未来を語り合っているみたいな感じがあり、満たされると思います。感情的にも。ここでもたくさんの人が出てきていて、
もうこの人しかいないんだってわけではないんですけれども、いろんな関わりができる時なんだなっていうのがあるんですね。でさらに人間関係っていうのを見た時にやっぱりこういったラブとかですね、恋愛の動画はまた後で撮りますので一般的な話になりますけど、やはり何かちゃんと人と向き合っていける、向き合っていく喜びを感じられるとか、これまで少し自分が疑っていたことや気にかけていた人との関係性がもっと近くなる、もしかして嫌なんじゃないかな、どうやってこの解決したらいいのかなって思っていたことに対して、ちゃんと正直に話し合えば大丈夫なんだとか、何か向き合う機会があるんだと思うんですね。それによって非常に未来に対しての期待が強くなったり、じゃあもうちょっとこうしてみようかとかああしてみようかとかっていうような人間関係が関わることによって広がっていく道があるっていう感じがするので、これまでご自身が感じていた疑いの気持ちとか、自分って嫌われてるんじゃないかなとか嫌がられてるんじゃないかなみたいな、もしくは自分って能力がないなって思われてるとか、そういった懸念材料っていうのはちょっと置いといてくださいね。それが解消されていくっていう感じがします。でどうやって解消していくかっていうのは、自分の中でそう思わないようにするとかではなく、実際に怖いけど関わってみることによって簡単に解消できるっていう感じがしました。そんな感じなんですけど、何か参考になりましたでしょうか。なんかどうしても運勢とかを知ると、じゃあもっとその運を生かさないととか、もっと乗っていかないとって思うと思うんですよね。私もよくそう思いがちなんですけど、でも実は自分たちが頭で考えてる以上にもうすでに運に乗ってるし、すでにうまくいってるんだろうなって思います。はい、これかな。はい、このカードを見て何か感じることがあれば、ぜひ皆さんもご自身の直感でメッセージを受け取ってくださいね。今直感磨かれている時ですからね。いいんじゃないですか。やっぱりリリーシングということで何かを手放していくんだなって。そして難しさとか自分がどうすればいいのかなと思っていたことっていうのは手放していくし、何か自分がねステップを上がっていくかのように、少しずつ明るみの方に向かっていってるんだなって感じがしました。そんな感じです。何か参考になれば嬉しいです。ということで最後までご視聴ありがとうございました。またね恋愛動画撮って準備でき次第あげますね。ということでぜひ焦らずに豊かな時間を感じてください。ありがとうございます。失礼します。